おいはいはい。ベロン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 って毛づくろい中なんだよね。ご夫婦の英会話は勉強ではなく聞き流して覚えたそうです。確かになんか知らない間に分かっちゃう。いいな。これはですね、世界が広がります。すごくなんか気持ちも明るくなったし得しちゃったかなって思ロビーってるんですけど。ロビーもうパパ嫌だってよ。まずは無料サンプル CD で聞き流しの効嫌だ果を実ってよ。感してください。いいんじゃないの。もういい。はい、おしまいね。